お花紙シリーズポインセチアの第2弾です。今度はよりボリューム感のあるポインセチアを作ってみました。使うのは緑色のお花紙2枚、赤色のお花紙3枚、黄色のお花紙2分の1枚ぐらいです。じゃあ緑色のお花紙から折ってみますよ。お花紙はツルツルとザラザラがあります。ツルツルを上にしてくださいね。そして2枚重ねたら半分、一度広げてそれを折り目に合わせて半分、このままこう折ります。そして折り目に合わせて屏風折りにしていきます。そうしたらこれを半分に折ります。半分に折ったらこう、分かりますか、これペラペラになってる方ね。こっちはあの輪っかになってる方、山の方と切れてる方、切れてる方から斜めに、だいたい真ん中からこう斜めですね、こんな風にね切っちゃいます。よいしょ。ポインセチアの葉って尖ってるでしょ、だからこんな風に鋭角にします。で次にこの真ん中をホッチキスで留めます。まっすぐ留めたいんですが、ちょっと斜めになります。構いません、できるだけまっすぐ留めてください。次に使うのは水のりです。1センチぐらいでしょうかね。この辺にちょこんとつけたら、先ほどと同じように半分に折ってください。こっちから1センチぐらいのところにちょんとつけます。そしたらこれを一番端の2枚を持ってくるりーっとこちら側に合わせて貼りましょう。はい、これでもう葉っぱの形が見えてきましたね。でこう葉っぱを開いたら、だいたい綺麗になったところでこれを真ん中をキュッてこう折りつぶしちゃいます。でこう折りつぶすとね、葉っぱがあっちへ向いたりこっちへ向いたりしますから、これを綺麗に直してください。はい、これで緑の葉っぱができました。次は赤い葉っぱです。3枚のうちの2枚を使います。これも緑と同じです。ツルツルの方が上になるように2枚に重ねてくださいね。でこれを半分開いて半分、これを手前に折り目で折って、ここを真ん中に合わせます。ここで先ほどの緑では裏返しましたが、慣れてくればこんな風に折ってください。で最後この部分をこう折ります、ね、この方が早いでしょ。で真ん中で折ったら、できるだけ合わせた方がいいですね。少々ずれてても大丈夫ですよ。でここね、ペラペラとこう最後の切れてる方で、これで先ほどと同じようにこう切ってもいいんですが、葉っぱがあまり見えなくなりますので、少し5ミリから1センチぐらい下がったところを斜めにこう
切りましょう。緑よりも少し小さくなる感じですね。あれ？反対に折れてたみたいですね。さあ、先ほどと同じように真ん中をホッチキス。1センチぐらい離れたところに水のり、きれいに半分に折って、こっちも水のり。端っこと端っこを合わせて貼ったら、形を整えて、ここでぎゅーっと折りつぶします。はい、形が崩れますから、これで真ん中を押さえながら、花びらね、8枚ありますから、八角形になるように。1、2、3、4、5、6、7、8。ね、こんな感じですね。はい。そうしたら、最初に作ったこの緑の葉っぱの真ん中に水のりをつけて、葉っぱが見えるように真ん中を押さえつけて、ぎゅーってこう貼り付けましょう。これでもうポインセチアに見えてきましたね。でもう一つボリュームアップしますよ。さあ、赤最後の1枚はツルツルが外になるように半分に折ります。そしたらこれを向きを変えて半分、開いて半分、こちら向きに折ったら、同じですね、このやり方ね。で、慣れてきたらこうしてくださいねって言ったのね。で、向こう側を折って、これをさらに半分、よいしょ。で、このペロペロの方ね、これ間違ってこう輪っかの方にしないように気をつけてくださいね。これを真ん中から斜めに、これはこの角に向かってチョキン。開いたらできるだけ真ん中にホッチキスを留めて、のり半分、のり、開いて、この花びらが合うようにして、形になったらさっきと同じですね。花びらを、花びらじゃないですね、これ赤い葉っぱですね。これを開いておいて、上から折りつぶします。くしゃっとなりますから、形を整える。裏のところ、このここから手入れてね、こんな感じですね。1、2、3、4です。こうですね。で、形が整ったら、先ほどのポインセチア、先ほどの赤の葉っぱの真ん中に糊をつけて、これを小さい方を重ねます。そして真ん中をぎゅーって押さえつけて貼ると、ほらボリュームが出てきたでしょ。ボリュームのあるポインセチアですね。さあ、最後ここですね。ここに黄色い、ポチポチをつけたいです。
で、この黄色の紙2分の1枚残ってるやつ、これあの端切れでいいですから使い終わった端切れで十分です。これをさらに小さくします。いくついるかというと7ついるんだけど、これ8つできたかな。指の方に水のりをつけます、ね、で、これをこう水のりのついた指でくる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 とこう、はい、これで黄色い粒1個出来上がり。あ、まだベタベタしますね。のりつけすぎたかな。のり気がなくなるまでこうコロコロしてください。で、はい、1個出来上がり。水のりをつけてコロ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 。あ、今度はちょうどいいかな。これを7つ作ります。はい、まあ、3つでも5つでも3、5、7、このあたりがいいですね。真ん中にまたつけていきます。一番真ん中に糊をつけて、ギュッて真ん中に置くような感じでつけていきましょうね。これでボリューム感のあるポインセチアの出来上がりです。こんな風にボリューム感のあるポインセチアをたくさん作ってこう並べると豪華な感じになります。雪の結晶なんかもあしらうとよりクリスマスらしい雰囲気になりますよ。これなら子供たちも作れますので、いっぱい作ってクリスマスを楽しんでくださいね。